岸井小太郎と笑い王子正野、笑う門にはグリーンズ、今日もよろしくお願いします。よろしくお願いします。今日はね、はい、居酒屋で急遽収録させてもらってます。男4人でね、男4人でねちょっとしっぽりとやってますけど、イベント直後でね、お別れ直後で今、はい、二次会的なノリで翡翠フルーツっていうね、そうですね、楽しかったですね。学生さん向けのね、はい、10代から24歳までのね、やっと新しい扉が開きましたね。そうシニア専門でシニアって言わないでって言われたんですけど学生さんはね、いや10代20代はなかったですね。でやっぱり好きなものリストを、あ、はい、欲しいもの、怖いものをね、はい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 、欲しい、やってみたいリスト、願いとかね、願いリスト書こうってね、はいはい、僕ら大人でもやりますからね。大人でもやった時にやっぱり大人は、はいはい、なんか大富豪になりたいとか、はい、1億円欲しいとかすぐ奥行きますからね。でも学生さんは、はいはい、お金持ちになりたい、かっこ2万円って書いてあって、すぐ叶えてあげたい。いや、なんか癒されましたね。癒されましたね、うん、僕もちらっと見た時にあるまあ、男の子かな、うん、男の子が癒された、そう、あの大好きな先生に会いたいですみたいなこと書いてあってね、癒されうわー純粋だなと思って ね、やっぱり癒される、癒されましたね、うん、心現れましたね。で今日ね、はい、その翡翠フルーツにゲストで、はい、いらっしゃっていた、ね、一緒に出たハッピーコーちゃんとですね、はい、あのミュージシャンのユウさんも、はい、一緒に来ていただいてコーちゃん、ユウさんお願いします、はい、よろしくお願いします。ありがとうございます、はい、ね、イベント直後ですけど、今あの魚をつつきながらみんなね、もうやりきったと出がらし状態、出がらしですね、カラッカラですけど、出がらしでどこまでいけるか、どこまでいけるかチャレンジです、しかもね、やりきった後の二次会です、二次会ですからね、わざわざね、出がらし、出がらしの、もう何が出るかわかんないでもうね、いや、まず翡翠フルーツのちょっと感想というか、で、ね、僕ら一緒に出て学生さん向けでね、そう、2人は結構ね、あの学生の前で話すこともあると言ってましたけど、あ、まあ、限定っていう、ね、いや、もう安心、こうちゃんトップバッター1区、こうちゃんすごかった、どうすごかったの。いやだってさ、やっぱ初めましての、そう、一番最初でこう若い、ね、そう、若者が集まってて、うん、でも空気もさ硬いですよね、まだちょっと硬いじゃないか、関係なく切り込んでいくもんね、そう、それがね、すごい、こうちゃんと、そう、ずっとこうちゃんだったもん、もうずっとこうちゃんのターン、そう、こうちゃんも学生なのか頭ぐらい俺も同じ位置に切れてたよ。一つだけ痛いのは、はい、俺あのエビ食べれないんだけど、あ、そうなんですか。こうちゃんがさっきからずっとエビおかわりしてた、ずっとエビばっかりしか来ないんだけど、エビの天ぷらが今2個目来てますからね。これ、ね、みんな結構ね、みんな食べれるから美味しいんだけどね。あ、そうだったんですね。あ、じゃあ、そう、エビ苦手だって言ってました。見た目があって言ったら、味は嫌いじゃないですよね。うん、今、あの、ひつさんがエビを食べてるって、ちょっと ASMR 的な感じで。結構すごい、ね。苦手な食べれるってすごいですね。だから見た目のあれですよ、ね、苦手なものをずっとこうちゃんが頼んでる。これは挑戦しようってことですよ。サインですね。新手の方。新手の意地悪の。笑顔でね。めちゃくちゃの笑顔で。まあでも、こうちゃん本当にトップバッターってふさわしすぎましたね。もうずっとこうちゃんでいいんじゃないかって思うぐらい。楽しかったし、最後、楽しいではなくて、最後大人としてのメッセージも、しかも短く伝えるのが、あれがすごい絶妙だった。いや、届きやすいもん、あれ。ありがとうございます。結局やっぱりみんなでね、バトンつなげるった時に、一番最後にね、やっぱこう持っていくってなったら、最初に、自分がトップバッターだったんで、やっぱりいかにみんなが、初めましての空間で、僕らも初めましての場所で、確かに。どんだけみんながちょっとリラックスできる環境を作れるかっていうのは、そこまで考えてくださったんですね。いやもうそれはもう天竺マー先生の元にいたので、そこはすごいやっぱまあいっぱい教えて、流れを感じて、今できることは何かと、今の役割は何かっていう、じゃあそんなの考えれるようになったんだ。ユウさんはね、もう20若い十何年以上の付き合い、15年ぐらいの付き合いですもんね。天竺マーのとこにいた時はそんな考えられなかったです。まだ日本語喋れないじゃん。そうだったんだ。じゃあ随分多少られて、スワヒリ語だったの。スワヒリ語のあの教科書にニュークラウンに出てくる最初の、ね、ムカミとトムの会話。今日もマサさん全部拾ってくれて、同世代ですか。ね、同世代。でも良かったです。本当に楽しかったですね。いかにやっぱね、多分自分がねこのメンバーだったら、多分自分はこう体動かすこととか、あ、ちょっとなるほど、ね、全体を見てね。こういうので場を一回みんなで楽しませたいなって思ったんで、最高でしたよ。自分ができること何かなと
思ったら、うん、あとはあれはもう秀逸でしたね。そう、うん、あと何より大人が一番楽しかったし、うん、スタッフとして演者とスタッフの、ね、大人がめちゃくちゃ楽しく、僕も楽しかったし、まさか学生全員をゴキブリ扱いする言い方悪い言い方がすごい悪いすごい問題だよ、教育校長の問題だよこれ。そうだけど、そうだけど間違ってもなんか難しいんだよねあとはやっぱりその折り紙とか使ったことが、いやそうだね、あれでなんかチームワークができてたよね、うん、え、まさかそんなことするのって多分思ったそうそうそう、びっくりした、うん、なんか講演会って聞いてみんな来てるから、そう、いやそうなんですよ、勉強するのかなって、引き用具用意してくださいとかだったから、ね、なので最初結構表情硬かった子たちが、うん、こうちゃんもう遊びばっかりだったからそうもうなんかそれで、あ、遊んでいいんだみたいな、そうあ、遊びに来たのみたいな感じになって、一気に落ち着いた感じがあった、ね、確かに空気作ってくれたね。そうで、こうちゃんの折り紙すごいとこは一切わからないというね、説明できない、これがこうなっててで、まあまあ見えないんだよねこうしてああしてでもね、子供たちはやっぱり早いですね、受け取ってましたね、うん、大人より異常に早かった、飲み込みが早すぎましたね、でもあっという間にみんなでね、なんか時間、いい時間過ごせた、ね、いや最高でしたね、いいなんかいい場をそうですね、でもクラスマとグリーズ2人でね、2人と出てやって、最後ユウさんですよ、ね、いや今パンって言ったんですけども、いや僕はやっぱりその僕の後が本当は翡翠さんなんですよね、単独率2時間くらいね、うんうん、翡翠さんなのに、はい、もう翡翠さんがもう僕終わった後に、はい、もう貧乏ゆすりしてるような感じになってて、どうしたのかなと思って禁断症状が出る、禁断症状が何が起きてんだからって言ったら、もう出たくないみたいになってて、どうしたの、登校拒否始まった、こんなもう目の前で東大拒否、あと10分後には前に出なきゃいけないのに、そうそう、もうなんかガクガクブルブルしながら、もう僕もう前出たくないもんみたいな、東大拒否だ一番学生かもしれない、翡翠さんがなんか悪い子太郎に変わってた、悪い子太郎でしたね、悪い子太郎さんになってるんで、でも確かに折り紙折ってる途中にマサどうしよう、何もネタが出てこないって言ってましたねでも確かに今から僕も出てこないって言ってましたね、それでね、マサさん優しいじゃないですか、はい、で翡翠さん前出たと思ったら、はい、やっぱすごいな翡翠さんと思って、はい、すぐに立って1分後にマサさん呼んでるんですよ、僕その時フェイスブック見てましたからねまだ呼ばれ、いや多分まだ呼ばれないんだろうなって俺も呼ぶっていうのはしてたんだけど、そうそうそう、まさかこんなに早くと思って1分後にもうマサさん呼んで、こんなにタオル投げてると早いと思って白旗上がりましたよすぐそれまでずっとあとね、ずっとグリーンで、もう席しちゃったけど、2時間。実はその裏で、翡翠さん、僕にも、あの、ユウさん、あの、頭でちょっと朗読いくかもしれないんで、一応ギターの、あの手この手で、一応そっちにもいけるっていうラインを用意されて、のステージ。腕で、腕で見せて。そんなことがあった、なので僕最初の始まって30分くらいずっと見たかわいいんだ、そうだそういうことだったんですよ、なんでずっと行きたいかわいいで、しまった途端にユウさん出てって言うからね、それがまたって、ね、びっくりしたもん、でも本当になんかこうね、その2人でね、グリーンズで前で、楽しかったですけどね、あうんの呼吸でしたね、あの、あの何人か言っちゃえば2人の掛け合いすごい楽しかったって言ってましたよ、そうと思う、ね、言ってくれた子いましたよ、掛け合いがすごいよかったな、言ってくれた子いましたよ、嬉しい、まあ社交辞令かもしれないけど、まあ間違いなく社交辞令、めちゃくちゃできた、できた子です、めちゃくちゃできた、後ろから見てもすごい良かったですけど、ね、あ、本当ですか、なんかあの普通に話だけじゃなくてやっぱり笑えるところを、はい、あ、そうね、あると入りやすいですよね、すごい入りやすいなと思って、いや、嬉しかった、ちゃんがエビ頼むじゃないですか、また僕は食べればいいか、いや俺じゃない、俺じゃない、俺じゃない、と言いながらするこうちゃん、ゆうちゃんは、いや俺じゃない、俺じゃない、こうちゃん、ゆうちゃんは翡翠いじりがすごいですね、嫌がらせ、しかもこれ、俺が食べれないものお腹痛くてよかったんですもんね、そうなんですか、イカダメなんですか、僕イカはね、味が好きなんだけど、そう、お腹痛くなっちゃう、イカもね、エビも味は好きなの、ただイカの場合はアレルギー、エビの場合は見た目が苦手、入れてしまえばあれでしょうね、エビはもう見た目が、味は好き、見た目が好きなのに食べれないって切ないですよ、そういうのばっかり注文もう二度とこの二人と言うテーブルの上イカとエビしかないってね、もうホッケも食べられちゃってるからね、ホッケないですか、まあ、ね、すいませんね、今ちょっと盛り上がってますけど、まあそんな感じでねやって、まあ僕は3番目で出て、あので最後はゆうさん、僕1個覗いてみて、ね、まあでもなんかそういうことやっぱり若い子って大人の話、僕が若くて大人の話 聞きたい人だったらいいけど、親にね、うん、言われてきてる子も多かったので、結構多かったですね、そう、きっかけはそうだったら、うん、そもそも
知らないっていうのがあるので僕の話するみんなの話した方がいいなと思ったんですよね、うん、それでワークをやったらすごい盛り上がってね調子乗ってもう一個違うことやったら全然失敗したっていうのがあったんですけどあれうまくいかないどうしようっていう戸惑いしかなかったですけどそういう時しずさん助けてくれるのかなと思ったら全然助けてくれないもうニヤニヤしちゃってるニヤニヤしちゃってるニヤニヤしちゃってるから人が失敗するの見るの大好物悪いこと根は悪いやつですからね本当に悪い子太郎さん悪い子太郎ですからね本当にこう見えて人が失敗してるみたいな癒されて安心せず安心せず、うん、今日特に安心せず終わっただったしね自分もねで僕の時全然助けてくれないんで僕あんなに頑張ったのにみたいなびっくりしたのがね、うん、始まる前は、うん、何にも僕にいじらなかったのあんましね、うん、そうそうあのなんかこう顔髪の毛をね今日切ったから、うん、髪切ったから刈り上げた部分ね触ってたんだけど、うんうん自分の終わった後に途端に僕の体がこう触り始めて、うん、もうねリラックスしてる、ね、どうしたんですかって言ったらいやもうちょっと落ち着いてちょっとほっとしてるんだってなのに前でマサさん一人立たせて行くのかなと行けないで僕で一回見かねてあの僕ね基本人前得意じゃないのいやいやいや本当にもう10年以上やってますけど、うん、本当は得意じゃないもともとね体質的にあれなんですよねなんか今カミングアウトしながらなんか自分守ってるだけだからで裏で書いてないですよね、うんうんまあ、まあそんなのありましたけども、うん、あでユウさんがいるから僕は安心してますよ、はい、いやいやいやこのアンカーがいれば大丈夫です、ね、特に今日髪良かったいや今日はねマジでいつもも素晴らしいですけどやっぱりどう違いましたユウさん的にやっぱこう学生さんの前でやっぱりやらせてもらうのが、はいはい、特にやっぱり、うん、普段学校でも講演したりとかするのでやっぱスイッチは入るんですけど今日特に距離が近かったので、うん、で距離近い分ダイレクトに受け取ってくれてるのを感じるんですよねなるほどその受け取り方がなんか今まですごい我慢してきた涙が溢れるような子たちがすごい多かったんですよ、ね、あれはね後ろから見たのすごい感動しました、うんうん、なんかそこでみんな言葉はないんですけど、うん、そこの空気の中でのやり取りというか、うんなんか泣いてるなお前みたいな感じのやり取りがあったりとか、ね、そうですねまたグッときましたねねチラッと周りのあのこの顔を見て、はい、あ泣いていいんだと思って涙する子もいたりとか、なんかいろんなドラマがあってそうです、ね、もうスイッチ入っちゃいましたね歌は本当に、ね、もう別次元するんですねそうですね、はい、みんな別次元に行ってスイッチさんずっと寝てましたね次元の意味がねもうこれもねやっぱね言わざるを得ないよねいやでもそれはね事件があった本当に癒されながら寝ちゃいました。うん、いやりきれました。みたいな。さっきやりきれたけど、みたいな。今日緊張感ちゃいましたからね。癒されながら寝ちゃいました。ただ、本当にみんなが引き込まれてるのはもう分かった。いや、それはね、肌で感じましたよね。今日、すごい伝わってきた。いつも見てますからね。ごちそうさまでした。もうね、もう自分で。島田紳助さんが、ダウンタウンのお笑い見たときに、引退決めたらしい。はいはいはい、俺その気持ちが分かった。あもうユウさんみたい。今日改めて。いや自己啓発会はユウさん一人いたらもうみんないらないなと思って。だって歌も素晴らしいしトークもね。本当そう。うん来るし、うん、最高ですよね。トークが良くて歌がねもう伝わるもん。いや本当ですね。そこに歌がですからね。うん、そう。聞いたことない人にあんだけ届くって相当すごいですよね。それはもうこうちゃんね、うん、から始まって、みんな2人がつないでくださってのバトンだったんで、それはもう、それもすばらしいですね。感動しました。なんかあのこう私は感動お寿司これ食べれますかね。これもでも食べれますけど。お腹いっぱいですか。もうお腹いっぱい。結果食べれないってことまあ今日は全然違う話しようと思ってるけど、まあちょっとイベント終わった後で盛り上がったということで、ね、すごく楽しかったですし、なんかメッセージなんかあります？あれですよね、はい、お二人が出てくるマサフェス、ちょっと最後告知だけさせてもらってもいいですかね。今年マサフェスっていうのをね、ちょっと開催しますので、で、5月から始まり、5月、7月、9月、11月と全4回にわたって、僕の大好きな人を尊敬する仲間を集めて、マサが尊敬して大好きな人を呼んでる。呼んでます。ハピコちゃん来てる。来てます、ユウさん。ハピコちゃん来てる。ユウさんも来てる。ユウさん来てる。俺は大好きですよ。大好きすぎるのかな？大好きすぎるのかな？まだオファー来てないんだけど。大好きすぎるのかな？
一旦ちょっと訂正しましょうかね。大好きな人を呼んでる。大好きな人を尊敬する人だけをよ、大好きな人で尊敬する人を呼んでます。でも俺オファー来てないのはどうして、あの、ちょっと一回取り入れてもらっていいですか。先外してもらっていいですか。ちょっと後で話しようってか、そこちゃんと理由があるんですよ。わかりました、わかりました。あの、で、今年、あの、なぜこれをね、こう、どういう思いでやりたいかって、もう僕個人として、立っていきたいと思います。僕、ここに理由があるんです。翡翠さんあえて声をかけたいのは、翡翠さんがいると僕もやりやすいし楽しいし、絶対うまくいくの分かるんですけど、そうすると僕の成長にならないんですよね。あ、僕のギャラが減るんです。いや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 。ギャラの話は後でしましょう。あの、本当に僕自身の成長がグリーンズの成長にもなると思うんで、そういう意味であえて甘えない環境に行こうと思って、翡翠小太郎には頼らないって決めたんですよ。でもそもそもこういうのやったらどうって俺に提案したの俺だから、ね、そうで、それを言ってくれたのもあって、あ、挑戦したいなと思ってワクワクして、だってその時に僕の中で決めたのが、あの、翡翠さんを呼んじゃうと楽しいですけど、僕成長できないなと思って、できるんですけど、まあ、いいとこ全部俺が持っていっちゃった。そういうことでしょうか。そういうことでしょうか。ゆうさん呼ぶときは、うん、もう諦めて、あ、もう諦めちゃう、もう諦めちゃう、全部持ってで、もうそれを持ってってください、むしろ根こそぎ持ってってもらうから、そう、頑張ったらなんとかなるのはハッピーコーチ。そう、倒すみたいになってるけど、ならない、今日見てならないと思った。住む世界が違った。レベチだった、レベチ。でもそんぐらいやっぱりそういう思いがあって、で、なので、もちろんね、あの、兼ね合いで呼べなかった人がいるので、うん、もう呼びたいと思ったら1年じゃ収まらないので、うん、今年はこの2組ずつで直感で浮かんだこのペアで行こうって言って、うん、でこの順番で行こうと思った通りになって、うん、で、ゆうさんとこうちゃんには7月に出てもらいますので、うん、東京でやりますの で、場所がまたスペシャルな場所ですし、あの、トーク聞いて終わりじゃなくて参加者さんも参加できる、とマサの主催 MC 登壇者 の持ち味を生かしてという参加者にも来てます。三位一体の場を作って、みんなの扉を開いて、みんなのハッピーニューワールドにいざなって、そしてみんなの大事にしたいもの、愛と願いにつながって、一人一人が主人公として歩いて行こうねっていうのを1年をかけてやっていくので、その各回でテーマがあるので、それはまた追ってアナウンスしようと思うんですけども、こうちゃんとゆうさんしていくときはハッピーニューワールドっていうテーマで、ちょっとみんながアーティストに体験をしてもらおうと思ってますので、なるほど、うん、ぜひ。でもプラス、うん、うちらの共通点って同い年、そう、うん、で全く同級生です、うん、62歳、その時はだいぶ若作りしてるよ、そしたらめっちゃ可愛い、ガッチリシニアじゃないですか。てか年下じゃないですか、そしたら後輩じゃないですか、そしたら62歳、ちょっと元気すぎるよ、この62歳。こんなに食えないよ、62歳。でも僕ら40でね、今年80、みんな同い年の同級生です。82年度だ、うん、2から3で、そう、同級生、そうなんですよ。だからその3人できたら嬉しい、同級生で、冒険家とミュージシャンと、そう、マネグリオン、そうなんですよ、同級生です。嬉しいですよね、めちゃくちゃ。だからもう単純にそれが嬉しいですね。何年生まれ、だから僕ら年度で言ったら82年度ですね。僕とこうちゃんは早生まれで83年ですけど、で僕らの近い世代はね、それこそマサミンとかも世代は近いですし、うん、マッチも1個下かな、うん、だから世代は一緒なんですよ、ね、その世代が活躍する、あとしんちゃんもそうだし、しんちゃん1個上か、うん、その世代の時代だね。そうなんですよ、役年世代です。役年世代の翻訳、そうそう、翻訳、何が翻訳どういう意味だっけ、なんか、うん、なんかハッピー、なんかハッピーですね。結果ハッピーになります。ああ、じゃあ最後さ、その82年組のさ、はいはい、どう世界を変えていくか、決意を一言ずつ、82年組の人に。確かに一人ずつね、欲しいです。誰から行きましょうかね。了解です。じゃあ、こうちゃんから行きますか。あ、決意、どうこういう世界を。あ、僕ね、きっかけの架け橋になりたいっていうのはちょっとあります。今真面目なところ入る。きっかけの架け橋、うん、ちょっとなんか言いたくなる、きっかけの架け橋っていいですね、きっかけの架け橋、すごい言いたくなってますね。なんか今までやってきたことも振り返った時に結構きっかけ作りが多いなと思ったら、うん、例えば今回今この翡翠フルーツ主催したゆきちゃんは、はいはい、4年前5年前、うん、合唱に挑戦したメンバーだったんですよ、ね、ね、一緒に合唱、まだゆきちゃんその高校生だった時なんですよね、一緒にそういう、ね、はいはい、きっかけ、あの高校以外のところでもチャレンジしたっていうのがあって、はいはいはい、そのご縁があったりとかしたりとか、うん、まあ、過酷なレースもそうだったりとかするんで、うん、そういうきっかけ作りだったり、
そういう何か、うん、あのきっかけの場を作る架け橋になれたらいいなっていうのは、ね、自分はこれからもしていきたいなって。素晴らしいですね。まさか今そんなね、あっこうちゃん素敵な話してる時にあの口の中からあのレモンの種を、ね、レモンの種出してました。しかも落としちゃったね。うまくできなかったし。俺もどうあの真面目すぎちゃうかもしれないなと思いながら。いやだからね、レモンサワーでレモン入ってきちゃったもんね。ちょっと飲み込めなかったもんね。レモンハッピーです。レモンハッピーで、ね、ハッピーレモンでしょ。ゆうさん、そうですね、僕最近改めて音楽ってすごいなって、うん、今日も言ったら、うん、ね、一番前に座ってくれてた、ねね、ちょっとこわもてな感じのイケイケな感じのね、イケイケな男の子たちが3人組がね、最後なんか歌聞いた後にみんなでハグし合って、あれがすごい感動した。涙流してくれてて、あれできるって本当に羨ましいと思った。本当にすごいと思った。なんかね、うん、あれはできない。そうなんですよ。でなんか音楽の力すごいなと思って、うんね、自分で伝えることもそうなんですけど、うん、なんかその音楽を通して人の役に立ったりとか、うん、人生を変えるきっかけになるような子たちをどんどん育てていきたいなっていうので、最近、プロデュースもよくさせてもらうので、うん、そういう自分は音楽を通して、やっぱそういう人たちを増やしていきたいですね。で、なんかみんながそのハッピーな音楽もそうだし、活動を通して人を幸せにできることをできたら、なんかもっともっと、なんかこう、世界元気になるんじゃないかなと思ってて、そこにこれから入っていこうかなと思ってます。逆にじゃあ今日その子たちからもう教えてもらったってことなんですかね。いや、本当にめっちゃ勉強になりました。なので。うん、確かにそれはありましたね。ね、今日みたいなシーフルーツみたいな時間をどんどん世界中に増やしていける、うん、いろんなフルーツが、そうですね、いろんなフルーツが収穫されますね。増えていったらね、うん、ね、もう梨からパイナップルから、確かに、うん、あ、いろんな人がもう、うん、もう増えたらいいなと思います。最高ですね。最高、はい、素晴らしい、ね、はい、きっかけの駆け足になって、はい、そしてもうそういうフル世界を作っていく、みんなの心が、それこそ今日ね、翡翠フルーツやってる時間の裏で、実は僕プロデュースしてる上海ブルドッグっていうユニットが台湾のステージ上がってたんです。いやー、そうだった、なんかそこは来てるんですか。映像を僕ちょっとチラッと見てたんですけど、めちゃくちゃ盛り上がってて、めっちゃハッピーになってたんですよ。素晴らしい。A から B でしょ、まさかの瞬間。A から B。僕がひらめいちゃった。まさかの瞬間しちゃった。もうあれが、僕も大阪でライブしてるし、その裏では仲間たちが世界で今度同じ時間に海外でハッピー届けてるっていうのが、なんかすごい嬉しくて僕は。いやすごい。でなんか自分が作った音楽がそうやってみんなの元でこうやって一緒になってて幸せが広がってるっていうのがすごいいいなと思ったんで、そっか、うん、同じ時間に世界中に広がってたんですね。そうですね、日本時間の今日3時半から始まったので、ちょうど本当になんか皆さんと一緒に時間作ってる時間あたりだったんですよ。本当にまさかグデグデになってあの一緒に時間からグデグデになってないけどグデになる前ですねあのビフォーグデグデです悪い子太郎さんがね、悪い子太郎いやいや、じゃあ僕もじゃあ82年度で、うん、僕も本当に何だろう、自分らしさとあなたらしさをコラボレーションした世界がいいなと思って、それをマサフェスを、まあ、企画する中で、なんか望みってなんだろうなと思った時に、やっぱり多くのことを望まないというか、ただ分かり合えただけで嬉しいじゃないですか。全ては分からなくても、気持ちが分かり合えたらなんか繋がれるし、どんなに嫌だなと思ってても、あ、そんな思いがあったんだと思うと、なんかちょっと距離が近づくし、仲良くはならなくてもいいけど、でもなんかほっとけなくなるし、なんかそんな風に自分の望みに気づいたわけですことを自分らしくれるし、自分らしくれたらあなたらしさも大事にできるし、そうやってお互いのらしさを大事にして分かり合えたら、すごいいいなと思うこと、最近ちょっと、普段の出来事とかそういうことを感じる、分かり合うってこんなに素晴らしいんだって思う体験があって、その時に、あ、僕これ本当に心から望んでるんだなって、なんか何かになりたいとかっていうものも大事ですけど、友達とか仲間が分かり合えるの見てるだけでこんなに嬉しくて泣けることがあったんですよね。わあ、よかったね、その望みがそれだったね、できる時に、あ、これだけでいいのかもしれないなと思った時に、自分らしさとあなたらしさがコラボレーションしたらすごい、なんかそれこそ、例えば、翡翠フルーツの、なんかって、紅茶の架け橋とかになるし、なんかすごくいいなと思って、なんかそういうものをマサフェスでも表現できたらなというふうには、すごく思ってますね。そうですね。マサフェスはまさに僕らしさと、登壇者のゲストのらしさで、掛け合わせて、参加者のらしさを掛け合わせていきたいので、そう。そういうものを一緒に、7月、この、3人で、今写真めちゃ撮ってますけど、
活気作っていきますので、あの最後にマサフェスの全体のお話をさせてもらうと、5月があの東堂ひろみさんとのりさんごさん、うん、呼吸用のね、で5月21日で、あの7月15日が、うん、あの土曜日ですね、うん、あのこうちゃんとゆうさんの、ね、うん、ハッピーニューワールドのテーマで、みんなでアーティストになってきますので、で9月があの小さな子供探求家の野沢拓夫さんとたくちゃんとマナユの創始者のたまちゃん、でそこで愛と願いっていうのをねテーマに、5月でバーンってお祭りで扉っていうテーマで開いて、ハッピーニューワールドでお祭りのような時間を過ごした後に、もう一度本当に大事にしたいものないっていう愛と願いにつながって、最後はマサミンとマッチジャーニースタイルの今ね飛ぶ鳥をね落とす勢いのある、飛ぶ鳥を落とすよりも2人の場合は飛ぶ鳥と一緒に飛びそうなぐらいの、うん、2人とね一緒に、あの最後11月11日です。最後はタクちゃんの時は9月30日、タクちゃん、タマちゃんは9月30日で、俺何月2024年2039年だったね、あの健康であればお互い健康であれば体の節々が痛いかもしれないですけどでも僕ひすいさんを呼びたくないわけじゃないですよ、めちゃくちゃ呼びたかったんですけど、呼んじゃうとあの僕の成長じゃないってことだね、僕はこの逆心を鬼にして自分に対して、甘えは甘えないようにしましたので、ただでもオフィシャルだね、オフィシャルだね、いやいや社交辞令じゃないでも一個別で考えてますので、あの年が明けて1月ぐらいにあえてグリーンズやろうかって実は思ってます。そうすると1年を経てどうなったかなっていうのが確認できるなと思って、まあちょっと今話しますけど初めて、そういう場にしたいと思います。なので1月武道館ね、武道館出たな、大きく出たな逆に何やったこの半年でそんだけ成長しちゃったマサフェスすげえな、そしてマサめっちゃすごいじゃないですか、それでもマサ本当それぐらい行ってほしいね、いやまあね、ね、いや武道館行って、あの東京武道館だったら言ってくるかもしれないですけどまあそんな感じでね、あの挑戦をしていきますので、あのまあある意味今日のヒスティフルーツも僕らにとっては一つ挑戦だったと思いますけども、あの挑戦の大先輩であるねこうちゃん、ね、とゆうさんとね一緒に仕事できるのがめっちゃ楽しみですし、ひすいさんとねまたグリーンズは引き続きやっていきますので、はい、あのイベントをねやっていきますし、というわけで今日は前半はね感想でしたけども、はい、あのテーマが特にあるわけではありませんが、はい、あの何か感じてもらえたら嬉しいなと思います。はい、はい、ではそういうわけでいきましょう。ありがとう。じゃあ次回はこの仲間で滑らない話を、難しい一番の挑戦だった、最近の一番の挑戦、一番の感動、うわーそれ一番しんどいです、滑らない感動ポイント、響いた話、一番響いた、ありました、やりましょう、滑らない、はい、はい、じゃあ最後締めなさい、というわけで翡翠子太郎と小田王子マサとハッピーコーちゃんとシンガーソングライターユウでした。笑う角にはグリーン、ありがとうございました。